朝鮮労働党委員長で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長、朝鮮民主主義人民共和国武力最高司令官である、労働党と国家武力の最高指導者、金正恩同志が、5月9日、朝鮮人民軍第一線及び西部前線防御部隊の火力打撃訓練を指導しました。党中央委員会の幹部たちが訓練を見ました。金正恩委員長は指揮所で各種長距離打撃手段の火力訓練の計画について認識し、火力打撃訓練開始の命令を下しました。金正恩委員長は火力打撃のための機動展開と火力襲撃を見て満足の意を表し、先日、東部前線防御部隊も火力打撃任務を十分果たしたが、今日来てみると、東部前線防御部隊も万端の要因があり、分けても前線部隊の火力任務遂行の能力が高いと評価しました。そして、目下の情勢と党の戦略的意図通り、第一線と西部前線防御部隊の戦闘任務遂行の能力を一層引き上げ、いかなる不意の事態にも主導的に対処できるよう、万端の臨戦態勢を整えなければならないと強調しました。また、国の真の平和と安全は自分の自主権を守れる強力な物理的力によってのみ保障される。人民はこれからも革命の銃を一層しっかり握って社会主義祖国を守り、朝鮮人民の英雄的な創造闘争を武力で固く守らなければならないと述べました。金正恩委員長は、朝鮮人民軍第一線及び西部前線防御部隊の火力打撃の能力を一層強め発展させる上で、強行となる重要課題を示しました。敬愛する最高指導者金正恩委員長に、ベトナム女性同盟から贈り物が贈られました。9日、ベトナム女性同盟代表団団長として訪朝したオエンキー・トーハ委員長が、朝鮮労働党中央委員会政治局委員の党中央委員会リースヨン副委員長に贈り物を手渡しました。敬愛する最高指導者金正恩委員長にラオス老兵連盟代表団から贈り物が贈られました。9日、訪朝したラオス老兵連盟代表団団長のソンソンケイミサイ委員長が準優武力長のノーガンチョル陸軍大将に贈り物を手渡しました。敬愛する最高指導者金正恩委員長の朝鮮労働党委員長推挙3周年を祝って9日、金正恩委員長に中国の抗日革命家張塚さんの遺族から花籠が贈られました。敬愛する最高指導者金正恩委員長を各国の政党党首をはじめ名士が高く称えています。メキシコ人民社会党中央委員会書記長、イタリア統一共産党書記長、朝鮮民主主義人民共和国との友好及び文化協力ロシア協会会長などは、金正恩委員長への祝電と祝賀の手紙で、金正恩委員長は、抜きんでた政治の実力と革命的な活動寄付で、朝鮮人民を偉大な勝利へと導いた。朝鮮人民は鋼鉄の総帥である金正恩委員長をいただいて、帝国主義との対決でいつも輝かしい勝利を収めた。金正恩委員長が最高人民会議第14期第1回会議で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長に再選されたのは、偉大な領袖である金日成主席と金正日総書記が切り開いた父の革命業を代を継いであくまで完成する上で、重要な歴史的意味を持つ大きな政治的出来事で、世界の進歩的な人々を大いに喜ばせている。金正恩委員長を高くいただいて、社会主義朝鮮の前途には明るい未来が開かれている。金正恩委員長は、朝鮮民主主義人民共和国を社会主義強国に必ず立てるだろうと述べました。歴史的なパンミンジム宣言採択1周年に際して、各国のマスコミが特集を組みました。
キューバのプレンサラティーナ通信とネパールの新聞リパブリッカは、敬愛する最高指導者金正恩委員長の写真とともに、強靭で大胆な決断と鉄の意志、特筆したリーダーシップで朝鮮半島の情勢を主導している金正恩委員長の偉大さを伝えました。エクアドル金正恩図書館のホームページには、歴史的なパンムンジョム宣言の採択は、金正恩委員長の熱烈な祖国愛民族愛の賜物であった。金正恩委員長の洗練された導きがあって、朝鮮の統一は必ず実現するだろうという文が載りました。9日、偉大な金正日総書記と敬愛する最高指導者金正恩委員長の四川精密機械工場の現地指導10周年記念の集いがありました。朝鮮労働党茶岩道委員会コン・デソン副委員長が工場の従業員と共に参加しました。記念演説は、偉大な金正日総書記と敬愛する最高指導者金正恩委員長は、798年、2009年5月、四川精密機械工場を現地指導し、工場の行く手を示した。金正日総書記と金正恩委員長の現地指導は、国の運輸機械工業をさらに発展させる上で重要な契機となった。工場の労働者皆は、金正恩委員長の歴史的な施政演説と、党中央委員会第7期第4回総会で示された重要課題を実行するため、革命的な総構成、自力構成の大進軍を力強く展開しようと述べました。国樹松の木の植樹キャンペーンが大衆挙げてで活発に行われている中、平壌の中心街に鑑賞の価値がある松の木がたくさん植えられ、異彩を放っています。現在120本余りの高い松の木と250本余りの小松の木が根を下ろしました。平壌市人民委員会ではこの2月から松の木の植樹についての技術講習を何度も行い、各区域で植樹を科学的技術的に行うようにしました。分けても手配を綿密にして、高さが7、8メートル以上の松の木を郊外から中心区域に安全に運びました。中区域、テドンガン区域、テソン区域などの市街の中心区域で、松の木が現地に着くが早く植樹を行い、丹精を込めて育てて活着率を高めました。9日、朝鮮労働党中央委員会政治局委員の党中央委員会リー・シヨン副委員長が、ONP 党派委員長を率いるベトナム女性同盟代表団の表敬訪問を受け懇談しました。9日、人民武力庁のノーガンチョル陸軍大将がソムトン慶2歳委員長を率いるラオス老兵連盟代表団の表敬訪問を受け懇談しました。強国府構成している中国吉林陸軍中学校友好代表団が金日成主席生誕の地万元で訪れました。代表団はまた地中思想党とチャンドク学校、万元で学生少年宮殿などを見学し、優位の塔に花束を捧げました。カン・イルツォ委員長を率いる国家緊急災害委員会代表団がスイスで行われる災害危険減少のための世界フォーラム第6回会議に参加するため、9日列車で平壌を立ちました。本日、南朝鮮駐留米軍が京畿道ピンテク基地で高高度迎撃ミサイルサードの展開訓練を行ったことが公開されました。これを受け、南朝鮮の言論とアナリストは、米軍が昨年末、訓練用サードを平山北道孫樹基地に移動して訓練する模様を公開したことはあるが、孫樹基地では今回が初めてだと評しています。アメリカのサード展開訓練は明白に対朝鮮制裁を出撃政策の延長で、せっかくの弾みとなった朝鮮半島の平和ムードを壊すための軍事的挑発、共和国へのあからさまな威嚇恐喝です。以上でこの時間のニュースを終わります。担当はチューズミル・オンユンスクでした。こちらは朝鮮国営放送です。정치선동꾼으로 매도하며 중무장한 포갑병들을 대물어 탄압하다 못해 벤세 같은 혈육들을 계속 치며 우리는 처벌을 요구
先させる。人民の要求と利益を優先させ、人民の幸せのために全てを尽くす、敬愛する最高指導者金正恩委員長の正しい導きのもとに、明日へ人民愛の歴史がこの地に綴られています。人民に勝る貴重な存在はいないとし、炎天下の真昼にも深夜にも夜明けにも人民愛の道を歩み続ける金正恩委員長です。1901年、2012年5月のある日、観光を控えたチャンジョン通りを現地指導した金正恩委員長は、あるサービス施設を見ました。金正恩委員長は、そこにソンジョンという名のレストランと、ウンジョンという喫茶店が設けられるということを聞いて、これからソンジョンレストランとウンジョン喫茶店の間に、どちらがサービス精神を高く発揮するか競い合うべきだと言いました。そして、どのレストランにもっと多くの人が訪れるかというのは、担当者のサービス精神と経営戦略、料理の質にかかっていると言いました。この日、レストランを詳しく見た金正恩委員長は、来客の便宜を最大限図ることに深い関心を持ちました。2階のホールの壁と出入り口に、透き通った板ガラスを設置して、立ち入り禁止の標識のようなものをつけているのを見ては、ガラスにそのような単純な標識をするのでなく、花模様の飾りをつけるのが良いだろうと言いました。そして階段に取り付けた欄干の支柱の間が広いとし、欄干に硬質のガラスを設置し、支柱ももっと設置して、レストランを訪ねる人たちに安らかでありながら安定感を与えるようにすることを強調しました。まさにソンジョンレストランだけでない、この地の数多くの建造物には、人民の利益と便宜を最優先絶対視し、世の中で一番素晴らしい良いものを人民にあげようとの金正恩委員長の熱い思いがそのまま込められています。人民への熱い愛情を持って人民の幸せのために労苦の限りを尽くしている金正恩委員長によって、今著村では人民のすべての夢と理想が現実に花咲いています。人民の利益を優先させる。広大してお話ししました。この日にそれで行われる経済関係についてお話しします。いろいろな難問を抱えている中米関係に新たな火種が生じました。アメリカ商務省は37の中国会社と学校を検証しなかった危険な団体のリストにで、アメリカ企業がこれらの団体に用心深い態度を取るべきだと言いました。リストには精密工学、洗練、航空などの分野の企業と高等工業大学、中国人民大学、同性大学などの各大学が入っています。アメリカがその理由について詳細な説明をしませんでしたが、その一方的な措置は事実上、アメリカ人の間で金融措置のような効果を表すと言います。その実例として、アメリカの会社が中国の関連企業に商品を供給する場合、ゲムソルのアメリカの貿易許可の関連措置を利用できず、必ず新しい許可申請が必要だと言います。これが金融措置ではありませんが、煩わしい手続きを踏まなければならず、アメリカの会社はこれを金融措置同様とみなしていると言います。以前、アメリカ商務省で輸出入の管理を手掛けたある幹部が、このリストの実際の効果が効率的効果をしのぐと言いました。これに対して中国は、アメリカのこの度の措置が自国の先端科学技術産業への打撃を狙う新たな挑発だとし、強く反発しました。
中国商務省報道官はアメリカ側の措置が中国企業の名声に悪影響を及ぼし、企業の正常な貿易活動にハードルを作るとし、中国側はアメリカ側が一日も早く過ちを正し、例の企業をリストから除くことを強く求めました。中国の環球時報は論評で、これはアメリカが先端科学技術分野で中国との関係を遮断する目的を追求していることを見せているとし、アメリカの一部の高官たちが中国の近代化の能力が主に西側、だけどもアメリカの会社との協力を通じて設定してきたもので、それを遮って中国の今後の発展を抑止することができると信じていると主張しました。そしてアメリカ側は中国にとっているいろいろな技術禁輸措置の効果を過大評価している。中国の科学技術の先端の能力は強硬的なものだ。アメリカの技術禁輸措置による空白は極めて局部的なものになるだろう。中国は自分の科学技術システムを通して自主革新、その他の方式で空白を埋めるだろうと明言しました。この他にも中米関係やベネズエラ問題、中国の太陽光電池製品に対する取り調べなど、様々な問題が次々と生じ、五里夢中の深淵にのめり込んでいます。鋭くなる中米関係の現状についてアナリストたちは懸念を深めています。話に鋭くなる中米関係についてお話ししました。